1916年秋、ギリシャキア島沖、美しいエーゲ海に一隻の巨船が瀕死の状態で浮かんでいた。その名はブリタニック。タイタニックの姉妹船にして世界最大級のその船は、今まさに海の藻くずとなろうとしていた。第一次世界大戦の最中、白亜の船体に緑のライン、そして鮮烈な赤十字、病院船として重用された彼女は、本来ならば戦闘とは無縁の命を救う聖域であるはずだった。船は右舷に大きく傾き、沈没は時間の問題と思われた。しかしこの時、ブリッジに立つバートレット船長の脳裏には、まだ船を放棄するという選択肢はなかった。キア島の岸まで走らせろ。座礁させて船を救うんだ。船長は最後の賭けに出た。浸水する船体に鞭を打ち、エンジンを全開にして目の前のキア島へ強行突入を試みたのだ。救命ボートに乗員を乗せろ。だがまだ海へ下ろすな。これは矛盾した命令ではない。船が全速力で進んでいる最中にボートを下ろせば転覆するのは明白だからだ。船長は船を岸に乗り上げさせて全員を安全に脱出させるつもりだったのだ。しかし現場の恐怖が指揮官の意図を上回った。急速に傾く甲板、迫り来る海水。このままでは巻き込まれる。パニックに陥った一部のクルーたちが船長の停止命令を無視し、あるいはその理由を理解できぬまま決断を下してしまう。勝手に救命ボートがリリースされる。ボートは海面へと着水し、一瞬の安堵が広がった。だが次の瞬間、彼らは絶望的な光景を目にする。船尾が持ち上がり、海面に露出していたのは、船長が船を救うために回し続けていた巨大なスクリュープロペラだった。海水を激しくかき回し、猛烈な吸引力を生む死の渦。制御を失ったボートはなすすべもなくその回転場へと吸い寄せられてゆく。だがこの凄惨な最後を迎えることになったブリタニックとは、そもそもどのような船だったのか。国王陛下の病院船の名を冠したこの船は、その名の通り戦火で傷ついた何千もの兵士を救うため、優秀な医師や看護師を乗せて海を渡る世界最大の病院船だった。しかし彼女の本来の姿は戦場の船ではない。あの大惨事を起こしたタイタニックの教訓を生かし、より安全でより豪華な世界最高峰の豪華客船として生を受けたはずだったのだ。夢の豪華客船となるはずだった船は、なぜ白と緑の病院船となり、戦火の海へと沈む運命をたどったのか。その数奇な運命を紐解くために、時計の針を少し戻そう。第一章、悲劇から生まれた完全なる船。それではブリタニックの誕生から語っていこう。ホワイトスターライン社の社長 J. ブルース・イズメイは、長年のパートナーである造船会社ハーランド&ウルフのウィリアム・ペリーとロンドンの邸宅で食事を共にしていた。その夜、2人の間で交わされた会話こそが、後に海の三姉妹を生み出す始まりだった。オリンピック号、タイタニック号、そして3番船ブリタニック号。当時ライバル会社キュナードラインのルシタニアやマウリタニアはすでに人気を博していた。それを超える船をホワイトスターラインは本気で作ろうとしていたのが、こうして誕生したのがオリンピック、タイタニック、そして433番船と呼ばれた3番目の船だった。1911年、オリンピック号が華々しく就航。続いてタイタニックの建造も順調に進み、わずか2週間後には3番船の発注が決定される。後のブリタニック号である。しかし1912年、あまりにも有名なあの悲劇が起きる。タイタニックは処女航海で沈んでしまったのだ。その出来事はブリタニックの設計にも大きな影響を与えた。建造中だった彼女は急遽安全性の見直しと設計変更を迫られることになる。それは防水隔壁の高さを強化、潜伏を拡張し、安定性と浮力を向上、史上最大の低圧排気タービンの搭載である。これらの改良により、ブリタニックは最も安全な船として再設計された。豪華で安全で巨大な夢の船だった。だがその夢は叶うことなく終わることになる。時代はブリタニックに別の使命を与えてしまったのだ。第2章、夢は砕け使命を背負ったブリタニックの変貌。かつて
ブリタニックは史上最高の豪華客船として誕生するはずだった。その内装はタイタニックやオリンピック号をしのぐまさに海上の宮殿だった。エドワーディアン時代の流行を全て詰め込んだまさにスーパーオリンピック号とでも呼ぶべき存在だった。しかし時代はその華やかさを許さなかった。ブリタニックが完成に近づく頃、世界は激動の中にいた。第一次世界大戦の勃発である。戦争の渦に巻き込まれ、豪華客船は不要の存在となる。多くの船が兵員輸送船や病院船へと姿を変えていった。1915年、連合軍はトルコ・ガリポリ半島への上陸作戦を開始する。狙いはイスタンブールを制圧し、ロシアと連携してオスマン帝国を戦争から脱落させる。しかしこの作戦は壮絶な失敗に終わる。大地は泥にまみれ、兵士たちは次々に命を落としていった。そしてその流れはブリタニックにも新たな使命が課されることとなる。当時ベルファストで建造中だったブリタニックは1915年後半、正式に病院船として徴用されることが決まった。かつて贅沢の象徴だった船内は戦場の現実に合わせて大きく姿を変えていく。一等食堂は医療用の集中治療室へと改装され、優雅なレセプションルームは外科手術室としての役割を担うようになった。そしてかつての一等客室は今や負傷兵たちが静かに横たわる病室となっていた。外装も一変する。白く塗られた船体に側面の赤十字、緑のラインが十字を囲み、夜間は125個の電球は赤十字を照らした。さらにデッキには緑のランプも。この装飾は国際法上の病院船としての保護を得るためのものだった。ブリタニックには当時としては革新的な安全装置が搭載されていた。それが電動式救命ボートクレーンガントリー・ダビットである。この装置の凄さは従来のものとは比べ物にならなかった。たとえ船が傾いていても両舷どちら側のボートも安全に下ろすことができたのだ。しかも搭載されていた救命ボートの定員はおよそ3600人分。これはタイタニックの2倍以上という驚異的な数だった。さらにボートの降下は電動で安定しており、乗員たちはスムーズに脱出できるよう設計されていた。ただし一部のダビッドは煙突と干渉して使用できないという設計上のミスも残っていた。それでもガントリー・ダビッドの導入は安全面における大きな前進だった。1915年12月14日、チャールズ・アルフレッド・バートレット船長の指揮のもと、ブリタニックは初航海に出る。向かったのはギリシャのムドロス港。この時はまだ患者は乗っていなかった。看護師のベラ・ブリテンはこう記している。毎晩魚雷か機雷が襲ってくるのではと不安で眠れなかった。ムドロス到着後、患者の受け入れが始まる。ムドロス港での患者の受け入れは港の岸壁に直接接岸するのではなく、沖合に停泊しているブリタニック号の横に小型船が横付けする形で行われた。ガリポリなどの戦地から撤退してきた負傷兵たちは小型の病院船によってムドロス港まで運ばれてきた。そしてそれらの船が巨大なブリタニック号の側面に横付けし、そこから患者を乗り移らせる方法が取られたのである。ここで乗船したアトキンソン二等兵はこれを病院船というよりはまるで海に浮かぶ町のようだと表現した。しかし巨大で近代的な設備にもかかわらず、一般兵士としての扱いは決して快適なものではなかった。アトキンソン二等兵は幻滅して日記には辛辣な記述をしている。朝食はパンが2枚、昼は謎の煮込み料理だけ。湯も足りず濡れたまま放置された。夕食はココアと硬いビスケット。これが豪華客船なのか。ムドロスを出発した船は補給が各地で患者の受け入れをしながらイギリスのサウサンプトン港を目指した。主な任務はガリポリの戦いや中東戦線で傷ついた兵士たちを本国の病院へ送り届けることだった。1916年春にはガリポリ作戦の終結とともにブリタニックの任務も一区切りを迎えていた。負傷者は減少して戦地も一時的に静まり返る。運用コストが高いブリタニックは病院船としての任を解かれ、ついに本来の姿へ戻されることが決定したのである。
第3章。再び戦場へ向かったブリタニック。病院船としての任を解かれ、ホワイトスターラインへの返還された。そして豪華客船としてのデビューが再び現実味を帯びる。イギリス海軍本部は返還費用として7万5,000ポンドを支払い、夢の航路へその準備が始まった。再びベルファストへ戻ったブリタニック。今度こそタイタニックの夢の続きを歩むはずだった。だが夢は再び引き裂かれる。そのわずか3ヶ月後、イギリス海軍本部から届いたのは再徴用の命令だった。西部戦線では孫武の戦いが勃発。わずか1日で5万7,000人以上の死傷者を出すという戦争史上最悪の惨劇が起きていた。さらにバルカン半島や北アフリカでも戦火が拡大。病気と飢え、そして絶え間ない戦闘により負傷者は激増。病院船は決定的に足りていなかった。そんな中、まだ改装途中だったブリタニックに再び命令が下される。彼女は再び戦場へと戻ることになったのだ。豪華客船への再改装はここで中止となる。倉庫に運ばれたばかりのパイプオルガンも再び封印されることとなった。そして船尾には新たに死体安置室が設置される。その場所はデッキから見えないよう静かに隔離されていた。船長には再びチャールズ・バートレットが任命される。こうしてブリタニックは再び白い船体をまとい戦地へと向かった。運命の航海。1916年10月、ブリタニックは再びギリシャ・ムドロス港を目指して出港する。しかしその頃、誰も知らないところで運命の歯車が動き出していた。同じ時期、ドイツの潜水艦 U73 号がキア海峡に機雷を敷設。その指揮官グスタフ・シェアはこう考えていた。船の種類など関係ない。大きな船ほど沈める価値がある。病院船か否かはもはや関係なかった。1916年11月21日朝。その朝、船内はいつも通り静かだった。礼拝が終わり、乗員たちは患者受け入れの準備をしていた。だが午前8時、突如船体が激しく揺れた。機雷が右舷中方に直撃。爆薬は約130キロ。瞬間的に4つの隔壁区画が浸水する。さらに追い打ちをかけるように複数の問題が発生する。本来自動で閉じるはずの防水扉が作動しなかった。加えて病室の換気のために開けられていた幻想からも大量の海水が流れ込む。設計上、ブリタニックは6区画までの浸水には耐えられるとされていた。しかしこの時点でその安全限界はすでに超えていたのだ。状況は刻一刻と悪化していく中、バートレット船長はキア島への座礁を決断する。だが爆発の衝撃によって舵が故障。もはや自由に操縦できない船をスクリューの推進力だけで岸に向かわせようと試みた。同時に船長は救命ボートの準備を命じる。ただし海面には下ろさないよう指示した。これはパニックを防ぐとともに船を浅瀬に座礁させて助ける望みを持っていたためである。しかし船体が傾き、一部の乗組員やパニックになった人々が船長の許可なく救命ボートを下ろし始めてしまった。まだエンジンが動いていたため、巨大なプロペラがまだ回転していた。ボートはスクリューの渦に引き寄せられ、海面に降りた2隻の救命ボートが巻き込まれていく。乗っていた人々は逃げる間もなく粉々に砕けたボートとともに波へ消えた。ここで事故の犠牲者の大半が命を落としてしまった。その光景を前に、もはや誰もが悟っていた。ブリタニックはもう助からないと。午前8時35分、ついにバートレット船長はエンジンの停止を命じる。すべての救命ボートが急いで降ろされていった。そして9時7分、爆発からわずか55分後、ブリタニック号は完全にその姿を消した。巨大な煙突は折れ曲がり、船尾が天を向いて高く突き出したかと思うと、そのまま静かにブリタニックは深い海の底へと姿を消した。巨大な夢とともに静寂の中へ沈んでいったのだ。ではあの沈没でどれほどの命が失われたのか。犠牲者は30名。その多くがスクリューに巻き込まれた人々だった。しかし
数百人の乗員たちの命は奇跡的に救われた。ブリタニック号は第一次世界大戦で沈没した最大の船となった。タイタニックほどの犠牲者はなかった。それは十分な救命ボート、訓練された乗員、暖かい海水温によるものだった。もし負傷兵を乗せていたら、犠牲は何百人にも及んでいただろう。今、ブリタニックはギリシャキア島沖水深100メートルの海底に静かに眠っている。その姿は今もほぼ原型をとどめたまま、かつて夢の客船として、そして命を運ぶ病院船として、彼女は多くの人の記憶に残り続けている。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは世界の船舶について取り扱っていくつもりです。順次動画をアップしていきますので、チャンネル登録よろしくお願いします。次回の動画でまたお会いしましょう。